近づかせるものか。そうでなきゃな、やろうぜアルフェ。卵あったら死にそうだな。相手も術を使うか。こっちは私に任せて。エンジン、昇竜術。カメトン。守りが硬いな。突破口をゲット。あ、頼む。やだ、まだ終わらないよ。終わりだ。やっと。なんて速さだ。この後、私がカメトンを。大丈夫か、アルフェ。ああ、本当に嫌になる痛さだ。でもまだ生きてるぜ。好んで傷を負う者などいないからな。だから皆鍛錬を積んで腕を磨くんだ。どうやらたっぷり磨く必要がありそうだ。何にせよ世話になった村を守れてよかったぜ。ああ、この村私の故郷に似てる。見つからないように怯えて隠れて息を潜めて、でも結局は滅ぼされた。繰り返させない。では行く気になったのだな。ああ、まだ戻った記憶の全てを受け止められたとは言わない。だが分かったこともある。俺は俺の支配者たちへの怒り、その根底には俺自身が全てを奪われたことがあったんだ。友も家族も故郷も何もかも失った。残るは罪だけ。俺は一人だ、そう思っていた。でもそうじゃない。俺にはまだ仲間がいる。この時代に出会った人たちがいる。俺を支え必要としてくれる人たちが。その絆を守りたい。二度と失いたくない。だから俺は戦い続ける。でもまずはシオンだよ。もちろんだ、助けだし。その上でボルランを倒してダナを解放する。みんな力を貸してくれ。いつでもいいぜ。元より依存はない。ならば目指すはガナス・ハロスの主婦ペレギオンだ。村人の話では
ペレギオンとこの辺りは巨大な断崖で分断されている。だが道はあるそうだ。わかった、出発しよう。この先何があるかわからん。準備は万全にな。腹が減ってちゃ戦はできねえもんな。わかった、宿場に寄ってくなり、よく考えよう。そういえばマハバルはどうしたんだ。まさか見つかってないのか。探しはしたんだ、海岸の行けるところまで。だけど他の船員さんも私たちも全員いた。ただマハバルだけが見つからなかったんだ。そんな、彼一人がまだ船と共にあるのかもしれん。海の底でか。クソ。とも限るまい、我々が皆同じ浜辺に打ち上げられたのに、船の方は破片一つ見当たらなかった。どこかで生き延びているかもしれない。可能性の話だがね。いずれにせよ、海の上であれ下であれ、今の我々に探す術はない。進むしかなかろう。分かった。ティスビムはスルドの支配から逃げてきたダナ人たちが作った村なんだったな。初めて来た時、ティオハリムがいるのによく受け入れてもらえたな。ティオハリムだけじゃないぜ。最初は俺たち全員警戒されまくったんだ。同じダナ人なのにか。追っ手に怯えるあまりか、よそ者は全部危険とみなす癖が染みついているらしくてな。それでよく信用してもらえたな。どうやって説得したんだ。ひどく貧しい村だからな、食料の調達を兼ねてズーグルを少々買ってやったんだ。魔法でこんがり調理するおまけ付きでね。人間、腹が満たされると気分も落ち着く。やはり食事の力は偉大だな。シオンを助けに行くことに迷いがあるのか。そんなことない、シオンは仲間だもん。私が憎んでいたのはアウメドラ、あいつが私にとってレナの象徴だった。でももう種族でくくるのはおかしいって。シオンとあの女は違うって思うから。そうか。ただアウメドラのことは別、私は殺さないって決めたのに、勝手に殺されてざまあ見ろって思った私がいて、なんで勝手に殺されてるのって思う私もいる。でもじゃあ私が殺したかったのかと考えたら違うし、だからって生きてて欲しかったのかっていうとぐちゃぐちゃなんだ。どう受け止めればいいのかわからない。そのままで良いのではないか。え？お前は何も間違ってなどいない。信じていたものが崩れた時混乱するのは当然だ。お前は憎しみに任せてアウメドラを殺さなかった。きっとそこにこそ意味があるのだと思う。今は時間をかけてそれについて考える時なのではないか。考える？あくまで私の考えだがな、私もまだ模索中の身だ。うん、私も模索してみるよ。ありがとう、キサラ。ああ、どうした？なんだと。
さて、ああやったぜ。奴らに釣りの作法というものを叩き込んでやろう。なかなかに無茶を言うな。今日の晩飯は魚か。食べるのがもったいないくらいのができたよ。フルル、お友達がいるの？